乗船いただいておりますこの記録では、嘉永6年1853年、アメリカのベリー艦隊の旗艦として日本へ最初に来航した黒船サスケ花に倣い、遊覧船として運航しているものでございます。黒船サスケ花の船名は、ニューヨーク州キャッスル山地を源とする長さ 714km の大河サスケ花川から命名したものでございます。それではその昔に思いを馳せながら、ゆっくりと下田港をご鑑賞くださいませ。なお2階は客室、デッキ部分を含めまして特別料金が必要となりますので、ご利用のお客様は船員または係員までお申し出くださいませ。季節にもよりますが、値付けによるカモメの飛来も数多く見られ、最近では手から餌をついまくつわものも現れております。船内におきましてカモメの餌の販売もいたしておりますので、カモメとともに10分間の船旅をお楽しみください。それではただいまから皆様を開国の歴史とともに移り変わりました下田港をご案内いたします。この下田港には江戸時代の初期から約100年間海の関所が置かれ、江戸に出入りする船はすべて下田で検問を受けなければなりませんでした。そのため日本国中の船がこの港に出入りし、出船入り船3000艘というにぎわいを見せました。アシカ
船の入港を許した最初の港として、また外国への窓口として国際的に名を高めた港でございます。沖の小さな島に灯台が見えます。これは生本島灯台という石造りの日本最古の西洋式灯台として国の史跡に指定されております。日本が開国するとき、外国から洋式灯台を10カ所作る要求が出され、それに応えた一つとして明治4年に初めて明かりが灯されました。晴れた日には音に聞こえし神津島、三宅びくらは日常に近しと言われるように、伊豆七島がよく見渡せるところでございます。右手に連なる半島は須崎半島でございます。左手の城山岬とともに下田港を波静かな入り江として囲っております。またこの半島の先端は伊勢海老の漁場として有名な須崎港や野水仙の群生で有名な爪木崎へと続いており、爪木崎の白亜の灯台は皆様の旅情を注います。なお、須崎の御料亭はこの半島の向こう側にございます。
小さな2つの島はやがて日本の歴史を大きく変えた開国の港町下田の出来事を静かに見守っていたのでしょう。この黒船沢にと当地方の名茶正気船をもじって教科にも太平の眠りを覚ます蒸気船、たった支配で夜も寝られずと歌われました。本日は黒船サスケ花ご乗船ありがとうございました。ご案内いたしましたように、下田港は江戸時代の初めは海の関所として、江戸時代の終わりには外国船を受け入れる港として、歴史上大きな役割を担ったと